ペリー公園に行ってきました。チャンネル登録、通知をオンにしてご覧ください。ペリー公園は日本の歴史公園100選にも選ばれているペリーの久里浜上陸を記念して作られた歴史公園です。園内にはペリー上陸記念碑、記念碑広場、児童広場、ペリー記念館などがあり、歴史的資料やジオラマなどを展示しています。また約250本の松の緑の向こうに久里浜の海と青い空が広がる見事な景観も魅力です。太極拳や音楽会などのイベントも行われるなど、市民の憩いの広場として親しまれています。また毎年7月にはペリー公園を会場として久里浜ペリー祭が開催され、記念式典やパレード、花火大会などが行われ、10万人近くの人でにぎわいます。1987年横須賀市市政80周年を記念して、園内にペリー記念館が建てられました。ペリー来航と開国の歴史を広く伝えるため、当時の様子がわかる貴重な資料などを展示しています。パソコンでの資料閲覧、ペリー来航にまつわる動画放映、ペリー来航100周年記念式典当時の資料展示、ペリー執筆の日本遠征記復刻版の閲覧コーナーなどがあります。入館料は無料で自由に閲覧することができます。また希望をすれば係員がペリー公園に関する歴史や概要をご説明する15分程度のガイドを行ってもらえるそうです。詳しく知りたい方はぜひ申し出てみてください。館内1階にはミュージアムショップも併設されており、地元のお土産やシャボン玉などのおもちゃのほか、ここでしか買えないオリジナルキーホルダーやポストカードを販売しています。ペリー上陸記念碑、記念碑広場は1853年に黒船を率いて同志の浦賀に来航した摩周ペリー提督の上陸の地である久里浜に整備され、ペリー上陸の足跡を伝えるため1901年に米友協会が設立しました。碑文、北米合衆国水師提督剥離上陸記念碑は初代内閣総理大臣伊藤博文の揮毫によるものです。毎年7月にはペリー上陸を記念して式典が開催されます。また夜の花火打ち上げの際には多くの方がこの記念碑広場で鑑賞されます。江戸時代に艦隊を率いて鎖港をしていた日本へ来航し、開港への交渉を要求したアメリカ海軍の軍人マシュー・カルブレイス・ペリー。ロードアイランド州ニューポートでアメリカ海軍大尉のクリストファー・レーモンド・ペリーと妻セーラの間に三男として生まれました。1809年わずか14歳9ヶ月で士官候補生の辞令を受けるとアメリカ海軍に入隊し、1812年からの米英戦争に2人の兄と共に参加します。1833年にブルックリン海軍工廠の造船所長となり、1837年にアメリカ海軍で2隻目の蒸気フリゲートフルトンを建造し、同年海軍大佐に昇進しました。1840年6月には同海軍工廠の司令官となり、大将の地位を得ることになりました。1846年に米墨戦争が勃発すると、後年日本に来航するミシシッピ号の艦長兼本国艦隊副司令として参加、メキシコ湾のベラクルスへの上陸作戦を指揮し、後には本国艦隊の司令官に昇進しました。蒸気船を主力とする海軍の強化策を進めるとともに、士官教育にあたり
蒸気船海軍の父と称えられ、海軍教育の先駆者とされます。1852年11月に東インド艦隊司令長官に就任すると、日本を捕鯨船の寄港地とするため交渉するよう依頼する大統領の親書を手渡すよう指令を与えられました。同年11月、アメリカ合衆国大統領ミラード・フィルモアの親書を携えてバージニア州ノーフォークを出航します。フリゲート、ミシシッピを基幹とした4隻の艦隊は、マデーラ諸島、ケープタウン、モーリシャス、セーロン、シンガポール、マカオ、香港、上海、琉球を経由して、1853年7月8日、浦賀に入港しました。7月14日、幕府側が指定した久里浜に護衛を引き連れ上陸、戸田氏義と、井戸博道に大統領の親書を手渡します。ここでは具体的な協議は執り行われず、開国の要求をしたのみで、湾を何日か測量した後に幕府から翌年までの猶予を求められ、食料など艦隊の事情もあり琉球へ寄港しました。太平天国の乱が起こり、アメリカでの極東事情が変化する中、1854年2月13日に旗艦サスケハナ号など7隻の軍艦を率いて現在の横浜市の沖に迫り、早期の条約締結を求め、3月31日に神奈川で日米和親条約を調印。その後那覇に寄港して、7月11日琉球王国とも琉米修好条約を締結しました。その後艦隊は香港に向かいました。日本開港の退任を果たした後、体調不良に悩まされていたペリーは香港で本国政府に帰国を申請し許可を得ました。艦隊の指揮権を譲ってミシシッピ号を去り、9月11日にイギリス船に便乗し、西回りの航路と陸路でニューヨークへの帰国の途につきます。インド洋、紅海、地中海を経てヨーロッパ大陸を鉄道で移動し、ウィーン、ベルリン、ハーグラで多少の滞在保養を得てイギリスへ渡り、リバプールから大西洋を航海、翌年1月12日にニューヨークに帰着しました。東回りの航海で1月22日にニューヨークへ帰着したミシシッピ号の艦上で、1月24日にペリーの東インド艦隊司令長官の退任式が挙行されました。ペリーは嘉永6年7月と嘉永7年2月に日本の開国を促すために日本遠征、いわゆる黒船来航を行いましたが、その航海途中、1854年2月7日から12日の琉球から江戸湾に至る航路での風向、気圧、気温、水温、海流の流行、流速を測定し、気象学にも大いに貢献します。航海時の嵐からの安全に気を尽くしており、アメリカの気象学者ウィリアム・レッドフィールドと交流がありました。ペリーが出版したペリー艦隊日本遠征記の第2巻の中には、日本遠征時の気象観測データを用いたレッドフィールドによる太平洋の嵐の研究が含まれています。その中には1853年7月17日から28日まで日本を離れたサスケハナ号とミシシッピ号が遭遇した台風の位置記録と気圧計の記録、そして台風の特徴の分析もありました。晩年ペリーは日本遠征記などの出版に注力をしました。またアルコール使用障害、痛風、リウマチを患っており、1858年3月4日ニューヨークで死去、63歳でした。日本はペリーが帰国した後、
15年に及ぶ動乱の幕末を迎えることとなりました。この動画が気に入っていただけたら、チャンネル登録と高評価も忘れずにお願いいたします。